皆様こんにちは、ムジカアレグロです。メトードローズピアノの1年生37ページ、ブルターニュの小唄のレッスンを始めます。8分の3拍子のリズムを確実に取りましょう。まず7小節目でスラーの切れ目があり、手を鍵盤から上げます。その時リズムが崩れないように注意しましょう。そして16から24小節目までがこの曲の一番のポイントです。8分の3拍子のリズムを確実に取りましょう。ここまでは左右どちらかが8分音符を刻んでいるので、リズムの崩れなく8分の3拍子を演奏することができます。しかし16小節目からは左右で8分9符、2拍分の四分音符、3拍分の普天四分音符が出てきます。目分量でリズムを刻んでいるとリズムが崩れやすくなります。これからカウントを声に出して全曲弾きます。ぜひ参考にしていただいて、皆さんもまず声を出してカウントを唱えながら練習してください。陽気に弾きます。